長野県の皆様こんばんは、ヤミーです。料理研究家のヤミーさん、たった3ステップでパパパッと美味しい料理を作っちゃうスペシャリストなんです。今日作るのは茎と鯛の白ワイン蒸し。今が旬の茎を洋風のお料理にした味わい豊かな一品です。今日も楽しく3ステップクッキング。ステップ1、茎の下準備。茎はフライパンの幅に合わせて切り、塩をまぶし板ずりをします。フライパンに水を入れ沸騰したら、茎を入れタイマー機能で5分茹でます。茹で終えたら冷水にとって皮を剥き、5センチほどに切り揃えます。茹でるときはなるべく長めのままの方が後で皮むきが楽ですよ。ステップ2、鯛の下準備。鯛の両面に塩をまぶして15分ほど置きます。そしてキッチンペーパーで水分をよく拭き取ります。この下処理で臭みが取れて身が締まるので美味しくなるんです。ステップ3、蒸し煮にします。フライパンにオリーブオイルをひき、ふき、鯛、アサリを加えたところに白ワインを回し入れ、強火で煮立たせます。煮立ったら蓋をして弱火で8分、蒸し煮にすれば完成です。アルコールを飛ばすためにワインを一度沸騰させてから蓋をしましょう。鯛やアサリの魚介の旨味に旬のふきがよく合う一品です。テレビの前の皆さんも3ステップで簡単ヤミー。レシピは公式ホームページでもご覧いただけます。ではまた来週。お料理も時間管理は大切ですよね。タイマー機能を使えば茹ですぎや煮すぎを防げます。時計のマークを押して時間をセット。設定時間になると自動で火が消えるので火の消し忘れ防止にも役立ちます。これでもう時計とにらめっこする必要はありません。皆さんもガスで美味しい時間を過ごしてみませんか。プレゼンテッドバイ長野都市ガス。